ある日の夜のことでした。一人、お部屋の隅っこで、膝を抱えて、座り込む。天井裏の暗がりが、もやもやもやって降りてきて、私の周りを、取り囲む。ねえねえ、君は一人きり。なんで誰にも愛されず、一人ぼっちで泣いてるの？私は泣いてはいないのよ。ほら見て、涙なんて流れない。笑ってしまうよ、そんな嘘。君の心は水浸し。ほら、ごらんよ、もう少し。あと一滴で溢れ出す。そんな強がりやめちまえ。見てよ、ちゃんと笑ってる。みんなと同じにできてるの。まだそんなことを言うのかい？鏡で顔をよくご覧。貼り付けた笑顔は何のため？そうだ、お前は嘘だらけ。強がりばかりで、一人きり。やめてやめて、もうやめて。私は強くいたいから、一人きりでも平気なの。お前のその強がりが、本当に強さだと思うのか？誰のことも信じない。誰のことも頼れない。それはお前の弱さだよ。だから迎えに来たんだよ。足の先を伝わって、私はどんどん飲み込まれ、あともう少しで暗がりと一つになると思うのです。それでもいいかと手を離し、ゆっくりまぶたを閉じるけど、やっぱり私は暗がりで、思わずぽつりと声を出す。一人きりは、嫌なんだ。そのつぶやきは、夜の空気を伝わって、さざ波のように広がって、どこの誰かも知らない人へ、名前もわからぬ人のところへ、寄せては流れていきました。もうすぐ私も暗がりに、夜の真っ暗闇の中、溶けてしまうよ。その時に、ポツポツポツと光り出す。誰かの灯す明かりたち。君の言葉が届いたよ。僕はここにいるからね。怖くなったらここへ来て。光はここにあるんだよ。一人ぼっちじゃないんだよ。そして最後の一滴がぽたりと静かに落ちました。いつの間にか暗がりはいつものような顔をして静かにそこにいるだけで、私の涙を見ないふり。静かな夜のことでした。優しい夜のことでした。